サイドケースの中身を紹介していきたいと思います。サイドケースはこちら右側と左側の両方ついています。はい、それでは今からサイドケースって言ってたんですけど、サイドバッグですね。サイドバッグの、中に入っているものの紹介を始めたいと思います。まあ、ここら辺にバーッと一気に出していきますね。まずはちょっとあれかな、露出が高すぎてなんかなんかすごい美白効果みたいになってる料理グッズが入ってる方から、出していきたいと思います。もうだいぶ使って今ちょっと磨いてないからすごい黒いですね。元からはグレーなんですけど、ちょっとさらに黒くなっちゃって、スノーピークのマグ、そしてこちらもスノーピークの、飯盒ですね。飯盒とかクッカーやっぱ明るすぎるかな、ちょっと明るすぎますね。ちょっとね、香料とか絞りを絞ってきました。なんか ISO が高かったんですね。それでも今光が入ってきちゃうからね、反射してしまうんですけど、スノーピークのクッカーです。なんかね、ちょっとまだちょっと汚れ残ってますけど、こんな感じ。まあいつもね、動画に登場してくるやつです。こっちでね、こうやってお米炊いて、まあこちらも調理ができるっていう。はい、でこれはね、100円の、フライパンです。普通のね、あのフライパンなんで、持ち手がそのプラスチックですね。これほんとね、いいです。僕はほんと適当に買ったんですけど、軽いし、でここが焦げつかないし、もうテフロンになってるので、これめちゃくちゃ重宝してます。これダイソーで買いました。でね、直接火にかけたりもしてるんですけど、まあ裏はね、こういう風に、まあここもともと黒なんですけど、ここは銀だったんですけど、まあ真っ黒にはなっちゃうんですけど、特段ね、火に直火にかけてもここがその溶けるってこともあんまりなくて、ものすごく重宝してます。おすすめです。はい、次にこちら、これはね、ソロストーブの喧嘩版みたいなやつですね。正式な商品名は出しときます、動画で。多分今ね、はい、こんな感じです。これが正式名称。値段もね、すごく安くて、使い勝手も良くていいです。実際の本当のソロストーブは僕持ったことないんで分かんないんですけど、まあこんな感じで、このぐらいのサイズなんですけど、これが組み立てると、組み立てるとこのような感じのストーブになります。中にはこういう風に、あの茶こしの底を入れてて、こうすることによって灰が詰まりにくくなりますので入れてます。あと炭入れたりするときもね、その少量の量で、ここ熱を上げることができるので、まあ底上げのためにも入れてます。すごい、さ、いつの間にか見たらサビだらけになってんだろ、こんなか。しばらく今旅をやめてたので、ちょっと錆びちゃってますね、かわいそうに。けどこれからもガシガシ使っていこうと思います。はい、こっちはカセットボンベ、でこちらがもうめちゃくちゃ助かっている岩谷のコンパクトガスバーナーです。中を開けるとこんな感じで、組み立てると、はい、組み立てるとこのぐらいの大きさですね。わかりますかね。本当にね、めちゃくちゃ重宝してます。 CB 缶っていう、あの普通の、あの皆さんが使っているキッチンとかで使っているガスコンロと同じものがね、取り付けられるので、あのキャンプ用のあの肉輪みたいな、あのボンベじゃなくて、コンビニとかでも買えるこのカセットボンベでつけることができます。
火力も申し分ないですし、使いやすさもいいですし、何よりコンパクトだし軽い、すごくいいです。で、一発で火つきますしね、ここでカチッとやればとても使いやすくて、さすが日本製っていう感じです。あとはですね、こういう100均で買ったトング、それに、食器用洗剤、あと調味料とかいろいろ入ってます。これはもう定番のゆかり、あ、ピントが、ゆかりに、これめちゃくちゃおすすめです。これ島根県のゴーツで売ってるんですけど、あ、ピントが合わないかな、こい、合ってるこれ美味しいです。ゴーツの、柚子唐辛子ファーム松平かな、松平なのか松平なのか、ファーム松平かな、すごく美味しいですこれ。で、あとコチュジャン、これね、僕あの柑橘系の、あの調味料好きなので、このカボスの調味料も買いました。これはね、どこだったかな、高知県だったかな、フェリーに乗るときに買ったんですよね。あ、違う、ごめんなさい、大分県大分県の、そうだ、大分県のフェリー乗り場で買ったんだ、カボス、とても美味しかったです。こういうプチッと鍋シリーズはめちゃくちゃ重宝します。あのクッカーに、これをね、1つもしくは2つ入れるともう鍋の出来上がりなので、適当な野菜とかお肉とかをぶち込んで、これで鍋にします。あとはこの焼肉のタレとか、お味噌汁の素、お味噌汁の素はあのクッカーでご飯炊いた時にご飯がどうしてもそこに残っちゃうんですよね。その時にあの味噌汁入れると綺麗に最後まで食べれるので必ず持ってます、いろんなシリーズ。今回今残ってるのはこのカニの味噌汁ですけど、あとはですね、豚骨ラーメン、まあ、ラーメンの素、まあ、その都度変わりますけど、ラーメンの素だったり、あのこれはもう差し入れでいただいたんですけど、すごく気に入ってます。このちょっとこうすぐにカロリーを補充できるもの、ちょっとしたお菓子みたいなのとか、スポーツ羊羹です、スポーツ羊羹ポケットってやつですね、これ。あとプロテインも持ってます。あとはね、いろいろこうやってメモしたりするために持ってる、マジックとかハサミとかっていうのも、サイドバッグに入ってます。で、これですね、はい、これはあの火傷しないように耐熱のグローブが入ってます。これで焚き火とかもね、安心してできます。これ必ず持っといた方がいいです焚き火する人。とりあえずあのこっちに今出ているものが、サイドケースの片側に入ってます。こっち側にはもう片方のサイドバッグに入っているものをどんどん出していきたいと思います。まずはですね、これ靴、あのシューズのレインカバーですね、ブーツの。これがないとね、本当にブーツがねぐちゃぐちゃになるんですよね。これはこっちがつま先、こっちがつま先になってて、まあ、こういう感じでブーツに巻きつけて使用します。こういう感じ、長靴になるっていう感じですかね、簡単に言えば。だからこの紐の網網の部分からとかも水が入らないようにしてくれます。はい、続いてこっちは、レインウェアです。はい、この中に、上下入ってます。上着 と、ズボンのレインウェア。はい、他にはこちらベープ、これね新品今新しく買い足したんですけど、これねあると便利です。僕はあの野外劇場とかであのお芝居やってるので、こういうものをいろいろ今までいろんなものを試してきたんですけど、一番これが効きます。蚊だろうがブヨだろうがアブだろうが、これが最強です。皆さんぜひぜひ、これから旅に出るっていう人は
必ず買ってってください。はい、こちらは、グラウンドシート、グラウンドシートもねサイドバッグに入れてます。たまにこれあの雨降ったりすると、パッとサイドバッグを取り出してあのタンクバッグの上にもかけたりします。そうすることでねタンクバッグの中に雨が入らないようになるので、一応ねタンクバッグにもあのレインカバーっていうのが入ってるんですけど、あれ結構長時間1時間超えてくるとだんだんあの染み込んできちゃうので、中にまで浸水してしまうのでこれが役立ちます。なので基本的に取り出しやすいものっていうのを全部、サイドバッグに入れてます。なのでこっちからはもう料理のもので、料理のものもパッと取り出した方が、お腹減ってる時とかお昼ご飯とかもね、そうテント張らずにあの食べたりすることがあるので、まあ入れてるっていう感じですね。雨降ったらすぐ取り出さなくちゃいけないので、こっち側は全部そういったもの、レインウェアだったり、あのまあ蚊取り線香、蚊取り線香、虫除けだったりします。その他にはですね、こういうグローブの予備も入ってます。雨で濡れたりすると乾かさなくちゃいけない時ってありますよね。だから2つ持ってます。はい、これは、ペーパータオル、ペーパータオルも持ってます。はい、これはお風呂グッズです。洗顔だとか、あとシャンプー、そういったお風呂グッズを入れてます。すぐにお風呂にも入れるように。だいたい今は入れてないんですけど、この中にねあのパンツだとかタオルとか入れて、まあ、すぐにパッとお風呂入れるように、いつでも見つけたらもう、あ、ここで入ろうって思えるようにすぐ取り出せるところに入れてます。消臭剤、あの旅をしてると、あの何でしょう、あのテント自体もちょっと匂いがついたりして嫌だなと思ったりもするし、あとあのシュラフ自体もあの汗とか吸ってちょっと臭くなるんじゃないかっていうのがあったので、いつもかけてます。でたまに天日干ししてます、これかけて。でさっきあの紹介し忘れたんですけど、こっちとセットで一応こういう、これ何かっていうと、これも100均で買ったあのあれですね、スポンジみたいな感じ、こうやって食器を洗えるものです。これをね旅の間いくつか持ってました。これ最後の1枚ですけど、いくつか持ってて、でまあ汚くなったらすぐに捨てて交換するっていう感じで使ってました。で、あとはあの動画見てる人はもうお分かりだと思うんですけど、地になったのでブラギノール類っていうのも、入れてます。あとはまあ抗生物質とかも入ってます。抗生物質の塗り薬とかも入れてます。はい、こちらで最後になります。あのいつでも休憩中にコーヒーが飲めるようにドリップコーヒーもサイドバッグに入れてます。はい、というわけで、こちらが、サイドバッグに入れてるもの全てになります。はい、今回はここまでで、で次回はこちらのボックスの中身を紹介していきたいと思います。でこの上に、テントだとか、バックインベッドだとか、タープを載せていたので、そちらの紹介もしていきたいと思います。それでは次回お楽しみに。